お前は一体何をやってんだと、お思いのことと思いますが、すいません、ジャック・ニコルソンさんに謝らなきゃいけないんですけど、スリラー映画のですね、代表作シャイニングの映画の宣伝告知ポスターとかビデオの DVD のパッケージの真似をしてみたんですけど、本当すいません。皆さんこんばんは、グラインドハウス有島博です。本日はですね、こんな窮屈な場所からにもかかわらずゲストを2人お迎えしてですね、お送りしたいななんちゃってね、ビザオブです。皆さんよくご存知だと思うんですけど、日本を代表するファンクロックレーベルですよね。レーベルの代表でありハイスタンダード、県横山の主軸ですね、もう中心人物です。横山県県横山がニューアルバム4を出しました。で同日ですね、なんとレーザーゼッジの、新しいアルバムも発売されたので、今日はですね、ピザオブデス特集をお送りしようかなと。で、ケン横山はですね、なんと通算4枚目、アルバムのタイトルが4。これケンちゃんも自分でインタビューで認めてたっていうか発言してたんだけど、まあ、前作の時は子供なんかお子さんが生まれてね、すごく幸せな気分で作ったアルバムだったんで、まあ、ちょっとこう緩いバイブっていうか、まあ、ある種の幸せオーラっていうのがねが出てる作品だったので、今回は強いアルバムにしたい。で発売されたのがその4なんだけど、これがまたまさに強いパンクロックアルバムで、なんとですね、久々に俺はそのケンちゃんにお会いして取材なんかもしてきて、そのケンちゃん本人からのですね、皆さんへのメッセージもありつつ、これがまたねストーリー設定が面白いビデオでね、パンクロックドリームの PV に続けてどうぞ。はじめまして、ケン横山です。ケン横山のギターボーカルの横山ケンです。これはオジオズボン、それもオジオズボンバンドみたいな感じで認識していただいても結構なんで、もちろん僕ディズニーがいるということでよろしいかと思います。僕は3月10日に、4枚目のアルバムの4というもうそのまんまなんで恐縮なんですが、4枚目で4というアルバムを出しましたので、ご縁があればぜひ聴いていただけたらなと思います。で4月から長いツアーにも出ますので、全国ツアーが回ります。何本ぐらいになるか、40本弱はやると思いますので、こちらのご縁がある方はインターネットなんかの仕上げで見に来ていただけたらなと思います。あとはそうですね、あれですね、パンクとは言ってる場合じゃないんじゃないかな、メタルだと思います。どうもありがとうございます。ケン横山のギターボーカル横山ケンでした。Just like this, no time to lose.
私はなんか美しいストーリーだなと思ったら、なんか最終的にはこういう風にエンディングになるのねっていう面白い意外な展開だったんだけどね。本当あのピザオですっていうかね、その所属バンドが作る PV っていうのは面白くて、すごく楽しめる、毎回すごくセンスがいいっていうのかな。でなんとね、その県横山もすでにツアーに出ていて、これ3月18日のですね横浜のベイホールでのショーを見に行ったんだけど、いやー楽しかった。完璧にやっぱね、自分たちのこう独自の世界観というのを作っちゃうバンドってやっぱすごいね。本当にね、ブルースをバックにして、ケンちゃんすっぽんぽん寸前までなってましたからね、それでダイブまでしてましたから、本当に見てて大丈夫かなこの人っていうふうに思ったんだけど、まあ2時間弱たっぷりやり、ただすごく面白いのが1曲演奏するそのタイムね、尺の長さよりもMC1 回の長さの方が全然長いっていうのがすごく素敵。 MC っていうかね、キッズとか観客とのね、もう会話なんだよね。まあ 80% ぐらいエロネタだったんだけどさ、まあ、さっきも言った通りに、要はレーザーズエッジなわけよ。通算5枚目のアルバム、5枚目だからね、ソニックファーストライフを、ケン横山のねコート同じ発売日で発売して、もう相変わらずもう一気にガーッといけるような一曲一曲が短くてさ、もともとねこうスラッシュコア、スラッシュハードコアパンクをこ うまくコンバインさせたようなバンドなんだけど、まあその姿勢、ね、いわゆるアティチュードが全く変わらずで、今回も小気味よくこうスパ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 ーンってくるんで、またこのビデオのさ映像のセンスがすっごくいいんだよね。ぜひ見てください。トレイントレイントレイン。